くしゃみの速さ知ってるね。くしゃみってどれくらい速いか知ってる？実はそのスピードなんと時速160キロ以上、ほぼ車レベルでウイルスや細菌が一気に飛び散るんです。しかもくしゃみ1回で飛ぶ粒の数は数万個とも言われています。だから手で押さえるだけじゃなくて肘でガードするのが大事。ちなみにくしゃみ中は一瞬だけ心臓が止まるなんて噂もあるけど、実際にはリズムが少し変わるだけで止まってはいません。